パポパラポピポ。ちょっと待って、もう一回いかした。くるくるちょもちょも、くるちょもちょも、今日はいい日だね。サラちゃん、見てる？くるぶしです。おもちゃん、結婚おめでとう。どうしたどうしたの？どういうわけ？落差落差がすごい。くるちゃんよ。はいはい。私はね、ももちゃんが結婚するって聞いて、いつ、ももちゃんの結婚式、まあないし披露宴に呼ばれて、はい、歌を披露してくださいって、言われてもいいように、はい、言われるやん、でも多分。そうですね、ももちゃんの結婚式は多分呼ばれるやん、俺ら。一番呼ばれない。だから、まあ、余興でね、はいはい、ももちゃんの結婚式で歌えるように、まあ、日々鍛錬を重ねてはいるものの、はい、やっぱりね、もっと歌が上手くなりて。ああ、なるほど。どうしたらいいかね。ただ、僕は努力は嫌いです。ああ、ボイトレとかに行くの？ああ、もう全然行きたくない。ああ、なるほど。行きたくねえ。ごめんね。そういうのにね、私はお金を使いたくないんですよ。ごめんね。今日はですね、何の努力もせずに、歌が上手くなっちゃうというか、そんなことある？その方法がね、一つだけあるんですよ。すげえ、やっぱくるちゃん違うわ。さすがやな。その商品を早速ご紹介したいと思います。ゴールド魅惑の美声。これを飲むだけで、歌が上手くなるっぽい感じなんですよね。ヘルビジョンみたいな感じ。ヘルビジョンって何ですか？ボーイに出てくる。わからない。神崎がよく決めているドラッグです。そうそうそう。プロ御用達。すげえ。ってことは和田アキ子さんも常用してるってことですね。そうですね。鼻から二人とも。ごめんね。原材料名、てんこ。エキストリーン。エキストリーン、エキストリーン。エキストリーン入ってますよ、みんな。MV 見てください。でも、うまなるんでしょう、やべ、プロ御用達でさ。そうね、やっぱ、アッコさんも絶対常用してくる。鼻から！ごめんね。アッコさんが使ってるかわかんないけど。絶対使ってるよね。プロ御用達って書いてるの。プロ言うたらアッコさんでしょ。そうだね。鼻から！ごめんね。早速これで飲んでうまくなるのか、二人でちょっと、飲んでいきたいと思いますね。アッコにお任せ。まずさ、どんなもんか歌、なんか歌って。いや、二人ともなんか好きなやつを今歌ったらね。ああ、なこれはこんな感じですね、はい、みたいな。アンバランスなキスを交わして愛に近づけよう。はい。チョモはこんな感じです。はい。アンバランスなごめんね。キスを交わして愛に近づけよう。じゃあ開けていきたいと思います。お召し上がり方が1回2粒を目安に噛まずに水などでお飲みくださいということで。なるほど。オーバードスせえへんかな。うわ、すごくもうむき出しで薬やん。ドクターマリオが持ってそうなカプセル。 LSD。 ごめんね。ほんま飲む苦手やん。あ、そうなの。飲み込まれへんな。かわいい。じゃあ、早速。そんな飲み方すんの？意味がわからん。俺、これほんままっすぐ入るように、これ、ちょっとりあえずまっすぐにして。うわ、もうそんなん関係ないからね、無限。これは、なんか新しいネタになる。どこ見てんの？どこ見てんの？マジで言ってんの？フナだ、フナ。ちょっと待って、ちょっと待って。お水を含んだ瞬間にまっすぐしてたんが横になっちゃって大変だった。
まっすぐ直すのが大変だったら。喉、食道どんだけ細いんですか。いやもう俺ダメ、俺の食道はチワワの器官ぐらい細いから。喉チンコが赤ちゃん。僕の喉チンコはバブミがひどいですから。どんぐらいしたら聞いてくるんこれ。飲んですぐもういいんじゃないですか。マジで。うん、大丈夫だと思う。そんなすぐ聞く。パッケージにごっくんラーって書いてますから。じゃあもういいってことだよね。もういいっすよ。なるほど。じゃあどんだけ上手くなったのか、ビフォー、はい、アフター、はい、いきたいと思います。はい。アンバランス好きキスを交わして愛に近づけよう。どう変わってねここじゃもうちょっと歌っていただいて。プリキュア、プリキュア。私のお腹の上で行かないでください。待って、曲が変わってるから比べようがない。にお腹の中で上で行かないでください。確かにね。でもいい声の艶が感じましたけど、変わってるような気がせえへん。ああ。どうなってんだろう。でも良かったけどね、今。ゴールド、うん、魅惑の美声、うん、声を変えたり、うん、歌が上手くなったりする商品ではありません。あ、違うの。2のところも、うん、びっくりマークとハテナマークついてます。あー、ハテナがついたらダメだね。ダメですね。